流れ。はい。つまずきの蓄積を今少しだけ待っていれば、それまでのコートをつけたオツに向かい、羽を調べて苦悩する午後の図面。知っている。知らずに句読点をほくろと見なす君のその僕と捉えた湾の中に紛れ込んだ感情に耳が折りたたまれて、張り詰めた空気の中に差し入れた時の味を知ってみる。あの岸壁をきれいに指で伝って歩いていた青春と見失った扉、空洞、窓、メモライズにモノクローン、途絶えた色合いの順序を確実に願望は、豪雨の後に乾いた土を救うちょっとした勇気のもとに成り立っている。聞いてみれば声の端をくぐり抜けて今日まで息を保ってきたそうだ。ラジオにかまって愛のあった二人の面影を水色に弾く。耳裏の汗の匂いが好きだと言った君は、下手にマークして戸惑った間際の席に入ってみせた感謝を涙で爆発する。鳴る喉の震えと類の呼び声、呼び覚ましてコールコール。丁寧に磨かれたガラス窓の外の世界を知らずに愛を覚えてしまう飛び越えた演奏に捨て見出して、それもまた持って生まれた宝石のかけら。柔らかいは座りつく席、くるまったさ、埋もれた章、枝の真相、ひらめた誰の正当と利口な刃に闇を落とす。足に詰めるならせかされた理由も、その方程式を確実な層にする刃先。粒子限度を層、どれにも属さない水の流れ、ハサミを握らなくなって風が鈍く増えていく、その習いを注いなんだろう。片方の裏側スローテンポに刻まれる羽音とせせらぎ、練り甘くあえて消えた手に触れて左足、その右は固有名詞に彩られ輝いている。爪の先にしがみついている真実を玉砕しろ。どこまで誰かが否定している。逃げられない。甘さに負けそうでなこめいて串刺しの方が楽だと思わないか。擦り切れた手は未だに職人である。もともと僕は息の仕方を誰にも教わってはいないのだ。迅速に解決せよ。あの子のしなやかな腕の螺旋は誰のせいだ。ゆける足を絡めて接して、脱ぎ去って、辛い方向の味知っているから行ける。もう際の最後があまりにも美しいから、二重になっても支えているのは独居たる頃合い。粒に率をかけて混ぜ、ならばかすめてしまえばいい。広がる幻のダイヤモンド、預けてもらった最良のプロット、星の語尾へつらいイノセント、その周辺のアイデンティティを割って失念した境地、涅槃への近道、煩いきれずしびれる甘み、まだ立てない増えた手袋。君の姿に機密を記す。ありがとうございます。